うんうん这位球童，埃塞俄比亚王朝后裔，加奈克姆高塔斯的太太。算了算了，谁看本的丈夫，哥在跟你是好好，好吧。那就这样，希望以后还有机会和你合作，那就谢谢你了。あとはバーランドとスリを逃がせばコンプリートだ。多分ここでと遊んでやるんだ。素直にシリーでくれて助かったね。これからはどうするんだね。どうにか適当に過ごすさ。たまに日本に行くかもしれないけど。おいおい、大事なこと忘れてんじゃないよ。私が全部預かってるよ。それかい。二人がこれに住む間預かっておいてね。使っちまうんじゃねえぞ。さあ、どうにかな。世界中のどこででもできるかもしれない。風船色の黒い袋にわざとシワを入れようとしたんだ。さすがにできた。小学校の時のだよ今からその話だね。当然よ。どこにもないものを提出じゃん。私。